皆さん明けましておめでとうございます。で教育で、一生育むっていうことに関わりたい。これからの場作り、じゃあコロナはワクワクできないのかとか、呪術廻戦だって。場を作るっていうのはやっぱりこう作る側とそこを使う人の両方の存在が絶対必要だな。